にちは、島田です。今回はですね、大人気マルチエフェクター Zoom の MS50G と G1X4 どちらを買おうか迷っているというコメントをですね、たくさんいただきましたので、今回はこの2機種の違いをですね、動画にしてみたいと思います。ご覧いただいた通り、もう見た目は全然違くて、 G1X4 はフットのスイッチが2つあります。 MS50G は1つですね。そしてボタンの数も全然違います。つまみも4つ、 MS50G はつまみ3つのみというところで、操作性はですね、 G1X4 の方がいいんじゃないかなというふうに思います。フットのスイッチも2つあるので、ライブでの使用も可能ですね。そして注目すべきはルーパーとリズム、リズムマシーンも入っていて、多数のですね、ジャンルのリズムをこの機械で鳴らすことができます。で、ルーパー、これはまあルーパーなんですけれども、一人遊びも十分楽しめるのが G1X4 ですね。ライブでも使い勝手が良くて、家での一人遊びも G1X4 は向いているんじゃないかなというふうに思います。まあ、ここまでの話だと G1X4 の方が断然良さそうに聞こえるかと思うんですけれども、実はですね、重要な部分で MS50G の方が上回っているところがあるんです。それは音色の数ですね、エフェクト数です。エフェクト数はですね、断然 MS50G の方が多いんです。では中身を見て比べていきましょう。では歪みを見ていきましょう。歪みはですね、 G14、G1X4 も結構充実していて、チューブスクリーマーですね、でブースター系、軽いのから重め、ハイゲイン系までですね、結構メタルワールドとかですね、アコースティックシミュレーターも入ってます。でファズ系、でディストーション系ですね。結構ね、充実してますね。ラットも入っております。これだけ見てると十分いいじゃないという風な感じなんですけれども、この MS50G はさらにですね、たくさん入っていると。こちら OD1 ですね。 G1X4 にはこれ入ってないですね。チューブスクリーマーで、ガバナー、マーシャルガバナーも G14 には入っていないですね。でディストーション、この辺は入ってますね。でファズ系の数も多い、豊富になっているというところと、オクターブファズと結構ね、いろんなものが入っていて、やはりですね、豊富ですね。でこれオリジナルですね、というふうな感じでですね、G14 の歪みも十分充実してるんですけれども、さらに充実しているのが MS50G というところです。では続いてアンプのモデリング見ていきましょうか。マーシャル、マーシャル、フェンダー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 と、結構ね、たくさんハイゲイン系も入っておりまして、でクリーン系にも強いと、十分充実してますね。これだけ入っていれば出したい音が十分出せるんじゃないかなというふうに思います。そして MS50G ですね、G14 でも全然十分ではあるんですけれども、さらにですね、多いというところで、より細かい音作りができます。でマーシャル、マーシャル、マーシャルと、でボグナーで、結構強めなね、ハイゲイン系もがっつりと入っているというところですね。歪みとアンプのモデリングに関しては G14 も充実していて、さらに充実しているのが MS50G だと。で差が出てくるのがですね、この先です。モジュレーション系を見てみましょう。トレモロ、でフェイザーと、でヴィンテージフランジャー、ビブラート、一通りですね、入ってますね。ピッチシフトもあって、コーラス、コーラスと、コーラス2つ入って、またフェイザーという感じですね。これだけ入ってれば十分なんじゃないのというふうな感じかもしれませんが、驚くべきは MS50G のモジュレーションの数ですね。トレモロ、デュオトレモロ、フェイザー、デュオフェイズ、ワープフェイズ、バイブと、でコーラス、コーラス、
コーラス、コーラスと。めちゃめちゃ豊富ですよね。コーラスもフェイザーも。で、フランジャー、フランジャーと。フランジャーも豊富です。で、ビブラート、オクターピッチシフト。で、ベンドのコーラスや、まあ、リングモジュレーション系ですね。あと、またコーラスが来ましたね。ほら、こんなに入ってます。よりですね、自分の好きな音、好みの音に近づけることができるのが MS50G ですね。ご覧いただいた通りですね、MS50G の方が音色的には非常に多いです。しかしながらですね、G1X4、G1-4 はですね、フットスイッチが2つついていて、ライブでも活躍できる機種ですね。操作性やライブのことを考えると G1X4 より自分の好みの音に近づけたいと、自分の好みの音を出したいという方は MS50G というふうなのがですね、私なりの見解ですね。まあ自分の考え方ですね。 G1X4 ペダル付きの方だとワウだったりとかピッチベンド、ワーミー系の音も出せるので、G1X4 1台でもライブパフォーマンスは十分に発揮できると思います。というような感じでですね、ご自身に合った機種をぜひ選んでご購入くださいませ。ご視聴ありがとうございました。島戸でした。